なんか厳しい人だったりとか怖い人だったりとかっていうのは本当にそばにいたスタッフとかなんかはそう言わないんですよね。黒沢和子、衣装デザイナーです。自分が生まれた時なので、うちの母が言ってたのは、七人の侍の打ち上げの日に生まれて、まあ、三船敏郎さんとか俳優さんとスタッフの人と、東京ではなくて泊まり込みで打ち上げって分かります？いわゆるパーティーみたいな。三船さんのところも男の子だし、スタッフの人たちもみんな男ばっかりだったんで、女の子が生まれたっていうんで思いっきり盛り上がったっていうのは聞いてます。イメージっていうか、すごくやっぱり普通の家とは違いますよね。映画館僕の家なので、こうしょっちゅうスタッフとかが何十人も来て酒盛りをしてる、すごくそれで賑やかだったのが普通なことなのかなっていうふうには思ってたんですけど、まあ普通のお家に行くようになってからはカルチャーショックで、ああ違うんだなっていうのは分かりましたよね。うちの父がいつも言ってたのは2つだけで、生まれっぱなしに育てたい。人間っていうのは生まれた時はみんな天才だけど、大人がいじくり回してダメにしちゃうから、なるべくそのまんまに育てたいっていうのと、いいものを見せてっていう。江戸時代とか金を扱ってる商人のうちっていうのは、ちっちゃい時に 100% の金で遊ばせるらしいんですよ。ちょっと大きくなった時に何パーセントか混ぜ物のあるその金の棒を渡すと、ポンって投げて、これ違うっていうのが分かるから、やっぱりその本物を見せるのは大事だろうっていうふうに思ってたみたいですよね。やっぱりうちの父が黒沢家だったので、先生がちょっと特別扱いしたりすると友達がいじめたりするじゃないですか。小学校ですかね、で学校に行かなくなっちゃって、でも全然うちの親は気にしないで、まあ、行きたくなきゃ行かなくてもいいんじゃないのっていうので、画用紙と絵を描く道具を置いといてくれて、もう日がない一日絵を描いてたっていう感じですよね。私がちっちゃい時はよく母がいないと一緒にお絵描き大会みたいに絵を一緒に描いて、で遊んでくれたりはしてましたね。大きくなってからは一緒に映画見に行ったりとか。父の映画は私が10歳の時に赤ひげなんで、それが生まれて初めて、それでうちの父が帰ってきてなんか一番心配だったらしくて、どうだった？気に入った？とか言って聞くから、あ面白かったよって言ったら、あの大人っぽいシーンもあるじゃないですか、だから分かられちゃ困るところもあるんだけどねとか言ってましたね。例えばエクソシスト、あの映画の、あれをうちの父と一緒に見に行ったんですよ。そしたらうちの父意外とすごく心配性なんですよ。エクソシストって首がぐるっと回るじゃないですか。そしたらなんか見に行った日の夜、何度も私の部屋をこうやって覗きに来るから、何よって言ったら、首が回ってないかと思って心配になってって、あの娘に取り付いた霊みたいなのが、だからもうそれが心配で寝られなくなって夜中に何度も見に来ましたよ。そういうちょっとお茶目なところもありましたよね。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Krosawa. Happy birthday to you. 映画というものをまだしっかり掴んでいないような気がするからです。映画というものは素晴らしい、しかし
この素晴らしく美しいものを掴むのは大変難しい。どちらかっていうと、なんかいつでも何かを面白がって自分を奮い立たせてるっていうか、脚本のその何が書きたいかっていうことがなくなるっていうことは全然なかったみたいで、自分の表現方法というか自分にできるっていうのは映画しかないから、だからやっぱりそれが一番自分でも楽しかったんだと思いますよ。一番美しくっていう映画に出演したんですよ。でそれで知り合ったんですね。うちの母の性格、竹を割ったようなっていうか、いいとこのお嬢さん的な感じですよね。昭和天皇が皇太子の時にイギリス行く時にパーサーとして付き添った人がうちの、母のお父さんだったんですよ。黒田さんはもう本当に電車に乗らないで歩いたら本が買えるっていうような苦学生ですよね。うちの母に一生懸命ラブレターを書いたらしいんですよ、うちの父が。うちの母はそのうちの父を本当に一人前の監督にするためには映画のこと以外を全部自分が引き受けて、もういい映画作りたいんだったら別に家なんていらないじゃないのよって言って土地ポンって売っちゃって、だけどマスコミは奥さんが贅沢だから家を売ったって叩いた。その自分のたちの哲学としてはすごく2人とも気が合ってたので、だから本当に生きるとか死ぬっていう以外のことは別にどうでもいいよと、ちっちゃいことは。御殿場の別荘が燃えちゃったことがあったんですよね。人に貸したら別荘ごと全部燃えちゃったんですよ。そしたらうちの父のその人の心を少しでもこう楽にさせるってあげるために、あの別荘は燃えやすかったからだよとか言って一生懸命慰めてるんですよね。だからどちらかっていうとそういう家族なんで、30です。でやっぱりそのただ思い出に残ってるのは、私が一番最初に携わった夢、うちの母が亡くなってからもう本当に毎日食事を作りに行って二人で話してて、でうちの父が昨日はどんな夢見た、で俺はこんな夢を見た、それでまあその話を散々して、である日突然うちの父がちょっと本書いてくるって言って脚本を書いてきたのがその夢っていう作品になって、でその後に一緒に映画の仕事してみないかっていう流れになってるんですけど、夢の時はまだ普通の衣装部ですね。一番下っ端、衣装がいいんじゃないっていうのでもう決められたんで、たまたまやっただけです。一緒に映画の仕事してみて楽しかったんで、うちの父が映画に見入られた感じはすごく分かりましたよね。その夢の映画の現場に行った時に自分のふるさとに帰ってきたような気がしたので、普段から映画のスタッフがもう毎日何十人も家に来てて盛り上がって映画の中身の話してたりとかしていたので、映画の現場の雰囲気は知っていたから、そこで自分も映画にハマっちゃったっていうかね。本当に急に黒沢組に入れられたので、その必死にその覚える、勉強するのと覚えるのと働かなきゃいけないので、まあ、人間ってここまで働けば
すんごく気持ちよく寝れるんだなっていうぐらい、それがまあ原点なのかなとは思いますけど、すごくこう厳格で厳しくて、その完全主義みたいなところはありますよね。でもちろんそういうとこっていうのはこう現場を仕切るときは大事ですけど、それが全てじゃないじゃないですか。でもそこだけをニュースでも何でも拾って、その人の頭の中にそういう像ができちゃうんでしょうね。だからそんなになんか厳しい人だったりとか怖い人だったりとかっていうのは、本当にそばにいたスタッフとかなんかはそう言わないんですよね。だからよくうちの父が言ってたのは、もしその当時のマスコミが俺がその冗談言って笑ってるところから笑ってるところに編集してたら、黒澤明像っていうのは変わってただろうなっていう、現場の半分以上がみんなと冗談言って笑ってるんですよね。うちの父が亡くなって、世の中でいう黒澤明っていうのはもういろんな人が書いてるわけですよ。例えばその黒澤明はこうだとか、黒澤明の現場はこうだとか、とんでもない数本が出てるけど、いわゆる身近にいた黒澤明ってどういう人だったのっていうような、娘から見たみたいなものっていうのは一冊もないので、それで文藝春秋の後に社長になった人が書いてみたらっていう、だからこう私なんかが本当の父のことを書いたりすると、ファンの人に「え、黒澤明はそういう人ではありません」とか、私が反対に怒られちゃったりして、こう例えば神様が人だとすると、その神様像としてこう信じてたものが、その自分の信じてたものと違うのが嫌だっていう人っているんですよ。でもそう言ってもね、何十年も一緒に暮らしててそういう人だから、そう言われても困るなっていうのはありましたよね。